Yokohama again. あれ過ぎちゃった？日付を必ずご記入ください。あと賞味期限が1ヶ月なのでご注意お願いしますね。ではあとはペンのセットをお持ちいただきます。セットかけましたらこのカゴも一緒に持っていただいて、赤い矢印のところ並んでください。お席手を振ってるスタートのところです。ます。はい、ありがとうございます。では次、手の消毒です。押さないようにお気をつけください。はい、では麺入れますね。ハンドル矢印の方向に6回です。1、2、3、4、5、6回目できれいに入っていきます。お次どうぞ。このように麺にカップをかぶせて反転させて入れていく方法を逆転の発想と呼んでいます。こちらもきれいに入ります。では次、トッピングお隣です。はい、ではこのようにあ、チリトマト。チーズとガーリックチップ。シーフード食べたい。ネギ。
あ、カニですかね。あ、いいです。あと一個あとコーンですね。はい。はい。なんか写真撮っていきますか。はい